譲れないこと、自分が床屋今やらせていただいてて、その自分日本にない、最初日本にない2003年帰ってきた時には、この自分がアメリカで当たり前にやってもらってた髪型っていうのが、できるところなかったんで、それをまあ自分が今始めて十何年経ってるんですけど、でこれ僕の髪型、これスキンフェードっていうんだけど、まあ、今日実はこれ一番伸びてる状態だから、今自分がこれを表現しきれてないんですけど、でこれを醤油ラーメンっていうふうに僕は言ってるんですけど、うち醤油ラーメンしか作んないよみたいな表現をするんですけど、やっぱそれが その醤油ラーメン一番日本で、まあ、あとね、うちのカレンダーに The tightest fade in the Far East って書いてあるんですけど、でそれはアジアで一番タイトってことね。でアメリカで床屋さんとか行ったら、もうタイト、お前タイトなフェードでかましてんなってことで、こうってことはどんだけそのグラデが深いかってことなんですけど、だからうちの醤油ラーメンが一番うまいってことはやっぱり譲れない。でそれまあ、どういうことかって言ったら、もううちのフェードが一番タイトだよっていうことが譲れないっていうか、それはやっぱ自分で体現すること。だから週1回は必ず、もう二十歳から今まで週1回自分のフェードも絶対にやんなかったことはないし、それが誰のフェードよりもタイトであるってことを、まあ自分も表現するし、お客さんのフェードもどこ行ってももうこれ君日本人だよっていうふうに自分が言えるっていうぐらい、まあ入魂してやるということ、そこは譲れない。まあ、簡単に言うと、俺のフェードが一番タイトだということです。それは譲れないことです。